Welcome to Big Ide Channel。 今日はなんと先日ソーセージのね時にも話した偶然あった肉屋から買ったこの T ボーンステーキ、もう立派な、まあ、俺のステーキ屋で言ったらそうな、 T ボーンステーキ大好物の一つだね。で、 T ボーンって何かというと、なぜ T ボーンというかというと、まずさくらさんどうも、ここに T のように骨があって、でこっち側がこれが、今Google でなんだっけ、こっちがヒレか、こっちがヒレミリオンで、こっちがサーロインというね。そうなんだ。俺 T ボーンってどっちがヒレかどっちがサーロインかっていうのは知ってたけど、こっちのちっちゃい方はこれヒレなんだな。でこっちがサーロインということで、ヒレとサーロイン両方が食べれるということで、まあステーキ屋でも定番ね、アメリカでももちろん人気で、日本でも人気だと思うけど、これをいつものグリルで焼きたいと思うということで、なんかあのステーキ屋さんが、ステーキ屋さんじゃない、肉屋がいろんなカットを持ってきてくれて、なんか今まで適当に買ったり、まあステーキ屋行った時も適当に頼んでたのが、なんかカットが一応そういうのがあるんだということで、いろいろ勉強になるな。でまあ味付けはこのように、このようにというか、いつものローリーズ日本にもあるよね、あのプライムリブで有名なそこのガーリックソルト、別にこれここの宣伝をしてるわけじゃないけれども、まあこれが売ってて家にあったので、これで左右じゃねえや、前後じゃねえや、裏表しっかりまぶして、なんということはない、ただこれ焼くだけ、キッチンでもなんでもないんだけども、ということで裏表しっかり焼いて、何度も言うようにこっちがヒレ、こっちがサーロイン、うまそうだな。ではよし、早速焼きますか、さくらさんね、ほい焼きましょう、よし、もうすでにプレヒートしてあるので温度も十分、イエス、これうまそうだ、素晴らしい。おさくら見に来る、おいで、さくらさっきご飯食べたら鼻にご飯ついてるよあんた、これでちょっと何分、5分ぐらいかな、5分ぐらい経ったら裏返しに来ようかね。おお、結構焼けて、おお、すごい、素晴らしい、おお、すげえな、うまそう、これはうまそうだ、おお、あと5分ぐらいかな、結構焼けたな、5分ぐらいで。OK、 まだ5分経ってないけど、もうこんなもんでいいだろう、どう考えても。 OK、 ちょっとまあいやいや、ピンクぐらいが俺は好きだから、これでいいのかな、まだ足りないかな、ちょっとハサミで切ってみるか、得意のね、あ十分だな、この肉肉しい感じがちょうどいい、 OK、 それでは OK で、なんか残ってる、あったかいうちに落としておくとすぐ取れる、うん、OK、 ではいただきましょう、
よし、それでは早速いただきましょう。今日の第一食目、ティーボーンステーキのみ。じゃあ最初ヒレの方から食べてみようかな。当然ヒレの方がまあ少ないから、これ少ないからっていうか取れる量が少ないんだろうな多分な。うん、うん、ちょっとシーズンにかけすぎたかな、まあ、いつもなんかシーズンに足りないなと思うからちょっと多くかけたらしょっぱいかもしれないけど、まあまあうまい。日本でだけどティーボーンステーキ、ティーボーンってなんか日本の和牛ではないって書いてあったな。だから全部輸入の肉がティーボーンを買えるのかな、コスコとかでも買えるのかな、ティーボーンって。うん、たまたまあった肉屋さんのおかげで家でティーボーンは簡単に手軽に焼けるので嬉しいな、これは。早く入ってきちゃったさ、ほら閉めてくる。ということで日曜日は、すげえでっけ、早く入ってきたの。ステーキ、まあ、グリルを使っていろんなカットのステーキを食べることができるということで、あとヒレとヒレもあったし、あとサーロインなのかな、もう一個は。いや、この間のソーセージもまだ待ってるっていうか、あと確か4本あったから、またホットドッグできるな。ホットドッグうまかったな。ということでまた来週、今度は違うカットのステーキをただ焼いて食べるという。週末はステーキ。それではまた来週末お会いしましょう。